皆様明けましておめでとうございます。岡山泌尿器チャンネル2023年、第1回目の配信をスタートしたいと思います。司会はフリーアナウンサーの高木水戸です。そして1回目のゲストは渡辺豊彦先生です。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。本年もどうぞよろしくお願いいたします。さて岡山泌尿器チャンネル、のフォロワーといいますか、はい、応援してくださっている方も年々増えていってですね、たくさんの方々に視聴していただいておりますけれども、今年にまず先生かける思いというものを教えていただいてもよろしいですか。そうですね、もうこのチャンネル始めさせていただいて2年ちょっとということで、はい、まあ、この YouTube もまた違った切り口というか、そういった面で、皆様にお届けしたいなと思いますので、本年も高さんどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。先生、まあ、個人的にというか研究者としての成果というのは去年こちらを出版されて、増刷重版ということなんですけども、やはりこういったアカデミックな書籍を発表することによって先生 の、 その研究分野というのもやっぱりどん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 また深掘りされていってるんですか。そうですね、おかげさまで、いろんな方面で反響もいただきまして、医療の世界だけじゃなくてそのビジネスの世界からもそのお話を、はい、ということで講演させていただいたりっていう機会を幸いにも得ることができました。はい、特に渡辺先生はドクター、お医者さんでありながら経営学の博士でもいらっしゃるということなんですけど、やっぱり経営学を学んだお医者さんってなかなかいらっしゃらないと思うんですけども、そのあたりは、まあ、先生ちょっと個人的な話になりますけども、どういった方向性を今後の例えば医学界にも必要だと思ったから多分、まあ、経営学の博士をも取られたと思うんですけども、今後、まあ、例えば医学の道を志す学生さんもたくさん出てくると思うんですけども、それだけじゃないチャレンジを先生はされたというのはどういう意味なのか、ちょっと若い人のためにも教えてもらってもいいですか。そうですね、今まあ多様化の時代と言われますんで、まあ、医師医療の世界もいろいろなキャリアとか、うん、目指す方向っていうのは老若男女というか問わず、まあ、いろんな方向に進むドクターも多いです。みんな経験したことがないこう事態に陥った時に、やはりその一つの分野だけではなくて、このまあ経営学っていうのは人物金扱う分野の学問ですので、何かそういった経験したことのない未知の領域においてはまた違った切り口っていうか視点っていうのが役に立つかなとは思ってます。はい、まあ、医療組織のトップマネージャーということで、まあ、こちらの方をぜひ読んでいただけたら本当に まあ、医学また経営学だけではなくて私たち人間のその素の部分にも迫っているといいますか、やっぱり結局人間が行うのがマネージャーだったり医療じゃないですか。やっぱり人をやっぱり理解するということが必要になってくるんですかね。だと思います。まあ、この年にしてようやく分かってきたっていう部分もありますし、はい、まだまだ分からないことだらけなんですが、まあ、新たなこと、まあ、この YouTube もそうなんで泌尿器科にとどまらずいろんな領域の分野にもこうどういうんですか、はい、広げていけたらな、ね、と思いますね。高さんどうぞ。いえ、こちらこそ僕は何の力もありませんけどぜひ渡辺先生とかですね荒木先生また泌尿器科の先生方に質問等があればですね、今年は定期的にですね質問いただいたことに関しては、まあ、そうお答えいただくような時間も設けることができたらなと思っていますので、はい、泌尿器に関することをまた先生の本を読んだ感想でも結構ですし、まあ、もし若い方で中学生高校生で医学の道に行こうと思うんだけどということがあればですね、また若手の先生なんかにも受験勉強どうしたのかとかですね、そういったことなんかもお聞きできたらなと思うんですけどもね。はい、また今年2023年はまあ、岡山大学泌尿器科もそうですし、はい、大学の方も学長が変わるということで、はい、泌尿器科もまた新たな年で、生まれ変わるというか、いろんな意味で、はい、楽しいというか、そうですね、期待の持てる1年になるんじゃないでしょうか。はい、
ぜひこの泌尿器チャンネルもですね2023年もですね、頑張ってお伝えしていこうと思いますし、あの皆さんからのリクエスト等もお待ちしております。それを反映できるようなコンテンツもですねできるだけ考えてお伝えしていけたらと思っております。まあ、去年 の、まあ、あの大ヒットは骨盤底筋体操、実際にあの体操をすることによって、まあ、病気を防いだりあのすることができるということで大反響いただいたんで、まあ、そういったトレーニングだとか日常できるような未病あのまた予防ということも先生ぜひちょっと教えていただけたらと思うんですよ。そうなんですね、うん、この今まではあの医療の現場っていうか、うん、病院やクリニックではあの決められたパンフレットとか、はい、そういったあの体操でも、うん、こう患者様にそれを渡して指導させていただいてたんですが、今回、はい、この YouTube チャンネルをもう見てくださいという形で患者様にも指導できたり、あのアドバイスができるので、非常にいろんな先生やいろんなあの患者様が実際に見てくださってるんで、はい、まあ、ぜひ何か今年はまた違うコンテンツをまた考えたいと思いますので、はい、どうぞよろしくお願いいたします。まあ、やはりあのそういうあの体操をすることによってちょっとだけでもあの健康寿命といいますか、自分のことはいつまでも自分でできるようなあの自分のマネジメントをね、ぜひあの体操をすることによって長くそういう元気でいられることがあれば、はい、こんなに嬉しいことはないと思いますので、そういったことにもこのチャンネルは役立てるようになればと思っております。では最後にあのご覧いただいている皆さんに先生から一言メッセージをお願いします。はい、この岡山泌尿器チャンネル、若い先生方へのインタビューであったり、先ほど申しましたように患者様に対する、声を拾うという意味でもあの非常にあの期待の持てるあのコンテンツだと考えております。昨年はあの実際に患者様がこう腎移植を受けたその声っていうのを、はい、荒木先生と一緒にお届けできたんですが、今年もまた違った、はい、あの患者様の声であったり若い先生の声っていうのを取り上げて、まあ、泌尿器科をあの広めていきたいと思いますので、はい、どうぞよろしくお願いいたします。さすが先生、あの、ね、やっぱりお医者さんで契約の博士っていう、個人的になんかないんですか、今年はマラソン出るぞとか、今年はあのなんかあのオリーブ植えて育てるぞとか、なんかそういうのちょっと、いやいや、あの私たちのレベルでちょっと話していただいて、なんか目標ありますか。高さん、またあの、あの個人的にはワクワクするプロジェクト、ワクワクプロジェクトをまた、はい、個人的にはですか、分かりました、ぜひよろしくお願いします。はい、本日は渡辺先生にお話を伺いました。今年もどうぞよろしくお願いします。ではこのあたりで失礼します。先生、また引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。